腹を押すと喋る。あなたやめて、お腹残り罪はないわ。妖怪のせい。入りなさい、たかし。お父さんが将来のことで大事な話があるって。はあね、それ声じゃないかな。わかるんか。俺たちも参加すれば11対14ですよ。それだ。どれだ。おい、料理に毛が入ってたぞ。シェフを呼んでこい。かわいい。みんなごめん、私ゾンビに噛まれちゃった。ゾンビは無事だったんですか。立派な最後でした。第1話月曜襲来、第2話鳴らない目覚まし、第3話鳴り響く会社からの電話。逃げちゃダメだ、逃げちゃダメだ、逃げちゃダメだ。あら、ごめんなさい。前のパパなら許してくれたの。前のパパね。おばあちゃん、よかったら座って。いい人。レタス食べてるし、なんなら畑ごと食ってる。食いすぎや。では自己 PR をどうぞ。バツン。物を大切にしない、大事なことやな。ピザーラおっせえな、客が待ってんのによ。自分で作らんかい。イエーイ、おもらし伸びた。人の噂も引き中5日、しばらくすれば忘れてしまうよ。数日後、ネットで動画が流出したよ。ヘイデジタルタトゥー。あの若狭ルミです。30歳1年 B 組副担任です。アベンジャーズ、俺が。唇熱いだけやで。ばあちゃんが片手出し始めた。トラウマになるわ。店長、フランクの在庫がもうあります。下ネタじゃねえか。どうだい、友泉さん、こんなもんで手を打っちゃ。帰れ。金だけ置いて帰れ。講師交代。このゲームには中盤で師匠の死、終盤での親友の裏切り、魔王の翔太が父親など、衝撃的なシナリオが含まれています。全部言うとる。トイレの場所、ドラムに聞いてください。ドラムならええの。募金の時に放つかっこいいセリフ。3位、財布ごと入れちまうか。2位、箱がちっちゃえよ。1位、ちまちま集めるなよ、貸せ。そういうと募金箱を取り上げ、俺に任せな、増やしてやる、と言って競馬場へ入っていった。馬に募金すな。死ぬほど恥ずかしかったことを教えてください。吉野家で店員のサイドにぶち切れて1000円叩きつけたら、サンリオピューロランドの割引券だった。かわいい。うわ、柔軟剤ってすごいね。ふっかふかやね。ぶらり途中下車。駅で降りろ。風足りぬ。ふぅ。結局最後はこれに頼ってしまうのが僕の悪い癖。それ何。もっと舌を使いなさい。あたー。8月30日、次第に汗が出始め、ふと気づくと舌が麻痺して喋れない。もうダメかもしれない。そういえばパンを食べた後におじさんが笑ってた。勘のいいカバは嫌いだよ。にゃおん。チュール、きっとチュール。かわいい。わはは、あいつ看護師に突き落とされ。おじじい。はあ、はあ、さすがに手ぶらは心もとないな。あそこに紐吹きにが落ちてんぞ。まあこんなんでもないよりマシか。ない方がマシだ。目が目が。コナン君って本当に子供。ランがそう思った理由、コナンが難しい言葉を使う。コナンにヒゲが生えてきた。春夏秋冬、箱ティッシュの減りがやたら早い。思春期やから。ピッコロの生絞りよ。ピッコロさん、クロちゃんです。わーわー。違う、生臭い。カイリキは持ってる金の玉を握りしめた。おや、サトシの様子が目覚めとるんや。